全国障害年金パートナーズの動画。こんにちは、障害年金コンサルタントの宮里です。あなたはミヤゾンという芸人を知っていますか？お笑いコンビ安全漫才の一人でこんな人です。ギターを使って陽気な歌を歌っている芸人、それが私のミヤゾンに対するイメージです。つまりあまりよく知らないとも言えます。そんなミヤゾンですが、バラエティ番組で素敵な名言を言ってくれました。それが、自分の機嫌は自分で取って、人に取ってもらおうとしないで、というものです。それは、世界の果てまでイッテ Q というテレビ番組のロケでのことです。番組では、インドにあるという神秘の滝を見るため、ミヤゾンはインドへ向かいます。何時間も飛行機に乗ってようやくインドに着いたと思ったら、そこからバスで3時間、さらにタクシーを使って移動。その日はシャワーもない安ホテルに宿泊。翌日は電車で移動し、その移動時間は10時間を超えています。もちろんバラエティ番組ですので、チューブを鼻の穴から口まで通して洗浄したり、湯たんぽを風船のようにして口で空気を入れて割るといったことも行います。インドへ到着して11日目、ようやく目的である神秘の滝へ向かいます。しかしそこに待っていたのは6000段もある地獄の階段。カメラマンは両足がつり、通訳は失踪してしまうほど過酷なロケでした。これだけ過酷なロケですので、当然メンバーの間にも疲れやイライラが溜まっていきます。そのような中で出た発言が、自分の機嫌は自分で取って、人に取ってもらおうとしないで、というものです。これってすごい言葉だと思いませんか？機嫌を取るという言葉はよく聞くけれど、誰かの機嫌を取る、あるいは誰かに機嫌を取ってもらう、というのが機嫌を取るという言葉の一般的な使い方です。でもミヤゾンは違いました。自分の機嫌は自分で取る、シンプルですが心に響きました。しかも通訳が失踪するほど過酷なロケの最中に発した言葉です。自分自身が辛い状況の中での言葉ですので、真実味があります。今の世の中、自分の機嫌を取ることを他人に求める人が多すぎる、そう感じませんか？もしかしたらうつ病で苦しんでいるあなたも、他人の機嫌を取らなければならない状況に追い込まれ、苦痛を感じたことがあるのではないでしょうか。もう他人の機嫌を取るのにはうんざりです。他人の機嫌を取ろうとしてストレスをためず、一方では自分の機嫌は自分でコントロールする強さを身につける。素敵な心がけだと思います。というわけで、私は他人の機嫌を取るような行動はしませんし、自分の機嫌を取ることを他人に求めないように自らを律していきます。ミヤゾンから学び、人間的にも成長していきたいと思います。うつ病で経済的不安を感じている人は、魔法の靴とうつ病になったティラノサウルスという動画をご覧ください。あなたの不安解消につながるはずです。また、あなたのうつ病で障害年金を受け取れるか、私たちが無料で判定しますので、画面右上のリンク先からお申し込みください。